We'll ってーうー<ス>ありがとう大変だ。<ス><ス> 君のことを聞いているよ今日呼ばれたわけは分かるかなはい金属地の件ですねうんここよりはるか東にかつて大国があった千年の昔に滅んで無人となり以来立ち入りが禁じられている今は文献に記録を残すのみだ だが数年前、一人の少年が保護された。彼は森人の一族を名乗り、里に暮らす人々の存在を語った。信じがたいと、学術院が揺れているのは知っての通りだ。文献に、その里の記録は皆無だ。ただ、彼のペンダントは未知の物質で作られていた。次に。 少年保護の経緯だがはい当時とあるモンスターが佐藤襲撃彼は単身逃げ延びただが使った地下道が崩壊その後我々が保護した以上だ人々の安否は不明モンスターの情報を。 不明だが学術院の見解ではすでに滅んだモンスターの可能性があると絶滅種ギルドは森人一族の救助とモンスター白の護衛の調査を決定した君を金属児調査隊ハンターに任ずる拝命しました 人の里を目指すには現地の調査と案内役が不可欠だそこで君に頼みがあるアルマと申します大丈夫 場所があったらベースキャンプを作るって腕が鳴る全てはそこからですね頑張ろう、うん、<laughs> 見つかるといいな <か>やってみる僕も行く あの安心して心配ないよよ驚いた本当に人がいるとは蒸留酒の衣装どうしようお兄ちゃんお兄ちゃん <laughs> 私セクレットであいつが来て でもお兄ちゃんあいつってさっきたくさんいたやつかな <laughs> うんうんお兄ちゃんはどうしたのかな <laughs> 私を逃がして一人で <laughs> まずくない <laughs> お兄さんはどこにセ <laughs> クレート お兄ちゃんの匂いを覚えてる行こうええ皆さんはベースキャンプの場所を分かったでも助けが必要なら呼んで二人のことは任せてよ必要なものは置いてくから行こうあのお願いこの人を お兄ちゃんのところに連れてって <laughs> 頼む行こっかじゃあ見つけてくるね ため準備していきましょう、うんはい、武器の選択はお済みですかあちらのテントで好きな武器種を選べますメインとサブそれぞれに武器を装備できます状況に応じて使い分けてくださいこの感じ天候が変わりそうだよ